本当だ。名前ついてる。ビビ。上からじゃないか。ビビ。ビビ。偉いね。ビビ。2.5 zoom mana nya stone sih. Sini udah lihat. Itu nih. धेरै मान्छे किचिङ किचिङ हाजिसक्यो लाग्छ राम्रो म अस्ति नै उयो त झरिरहेको त जानु खोजेको उता यता होइन ओ टपमा जाउँ
水戸市立石川小学校マーチングバンドの皆様でした。会場の皆様、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。2年生から6年生までの43名で活動されているという石川小学校、全国大会への出場を決めたということで、ますますこれからのご活躍も楽しみです。水戸市立石川小学校マーチングバンド部の皆さんの演奏でした。国営立海浜公園吹奏楽カーニバルをお届けしております。茨城県吹奏楽連盟から推薦されました小学校、中学校、高等学校の吹奏楽部マーチングバンド部の皆さんによる演奏をお届けしております。この後は茨城県立大洗高等学校マーチングバンドブルーノークスの皆さんの登場です。その後午後3時からは明秀学園日立高等学校吹奏楽部の皆さんの演奏をお届けいたします。茨城県立大洗高等学校マーチングバンドブルーノークスの皆さんの演奏はこの後にお届けいたします。お時間まで準備が整いますので今しばらくお待ちください。Bawa lagi jalan. Bener. Jalan-jalan sekarang. 吹奏楽カーニバル続きましては茨城県立大洗高等学校マーチングバンドブルーホークスの皆さんです。チーム名のブルーホークスは太平洋の青と強く鋭い動きを連想させる鷹から命名しました。今年は学校創立50周年の記念すべき年となり、新しい一歩を踏み出しました。地域に愛されるマーチングバンドを目標に日々練習に励んでいます。それでは茨城県立大洗高等学校マーチングバンドブルーホークスの皆さん、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。県立大洗高等学校のマーチングバンド部です。素晴らしいお天気になりました。私たち先ほど日本までのお見送りをしてきました。日本一周の旅に出たんだそうです。大洗に発着のために私たちがお見送りとお迎えをしているんですが、いつかは日本までいつもお見送りをしております。それでは2年3年生の神奈川県からご覧ください。
最後のステージ